はい、今日はクリスマスイブ、はい、だからそんなカラーしてるんでしょ、今日。違う、これはジョーのお母さんが買ってくれたやつ。ということで、俺は今ちょっと動画始める前からちょっとあの時間かかるからミネストローネ作ってるんで、要は今からケーキ作ります。作れますか？ちょっと難しくね、ケーキって。最近作ってんじゃん。そうすればいいよね。なんか韓国のさ、キムチ作るさ、お母さんのさ、YouTube か、なんかいるよ。あれやりたいんだよな。キャベチ、チーズ作る、ピーチ。なんかやだ、なんかやだ、すごいやだ。普通にゲイがって言わなくてもいいじゃん。え、韓国だってお母さんも作るって言ったんだからさ、俺も。いや、韓国のお母さんが作るだから、日本のゲイが作る。なんかやだ、なんか、いや、いいんだけど、別にゲイが、うん、やだ。したらこれあと煮込んで終わり。お、マジ？まさかまで行ったの？あとコンソメ入れて味調整する。いい感じやん。皆さんはクリスマスイブ何してますか？何してますか？俺らちょっとお兄さんに聞いてみましょう。何してますか？何もしない、編集しました。起きるの遅いんだよ。違うの、あの文字起こしするのにすごい時間かかってさ。え、起きるの遅い。遅いの？あなた何時起きたの？俺10時半に起こされたって。起こされたでしょ、起きたって。うん、いやもう一緒やん。ちょっと水つかむね。昨日さ、寮のお母さんとかがさ、腹筋燃やしやがって。だから。マジ、いい加減にして。この人、人の家だからって結構好き勝手するよね。あ、前らの家はそうだね。で、寮は何やる？今日は、あの、ペットボトル捨てる日だから、ちょっとまとめていこうと思って。あれは何の話してんの？え？何やるのって聞かれたから、ペットボトル捨てる。あ、違う違う違う。あの、生クリーム立てるか、果物切るか、どっちがいい？あ、はいよ。じゃあ俺はイチゴとキウイとブルーベリーを。マジで何高かった。これ1個で700円。普通？いや、高いんじゃない？コープ、コープ価格。まず俺たちのケーキ作りの最初はこの辺を片付けるところからスタート。わかる？イチゴをまずザルで洗います。はい。やばい、汚い、めっちゃカビ生えてる。あ、洗い、洗ってなかった。いや、洗ったと思うんだけどな。この難しいよね、この隙間にね。カビとか見せないでよ。いや、見えてないから、みんな。カビとかの話つかないよね、たまに。何？カビ食べてんのか、こいつらに。カビケーキ。いいじゃん、お前、バイキンマンみたいなもんだから。じゃあ、こうやってですね、全部洗いまーす。これだけでも嘘だよ。ね。楽しかった出来事で、こういうさ、形悪いイチゴは、こういうなんかお尻みたいなやつは、あのケーキの中に入れるようにしていきまーす。何、お尻って。これに、どうすればいいの？だってなんか3等分くらいにしてる感じ。あ、こちらです、こちらです。これに氷入れればいいの？うん、氷水。昨日作っといた。え、どこ？氷水。氷を作ったよ。あ、氷を。うん、先生のだね。あんまり先生を怒らせないでください。ほんとあんまり俺のこと怒らせないで。うん、今俺が怒ってる。ストレスだから。俺がイベントごと大体喧嘩。やばいよ、マジで。結構ね、考えの不一致。 80% くらいで喧嘩するよ、うん、お前は氷ってやる。俺ははい、氷水できました。見えてないけど。水入れちゃダメよ。え、固まんなくなるからね。どういうこと？ここにちょっとでも水分あると。あ、そうなの、ね、氷水。うるせえ、マジで。なんか言い方がうざいよね、今の。今絶対使おう。言い方がうざい。うざくないから教えてあげてんじゃん。ペテムレネグネビ。 B 型のね、旦那を持つと大変ですよね。ペテムレネグネビ。 B 型のやな。うざ。こちらのクリーム使っていきたいと思います。今日は何にしたの？これ生と植物。うん、いつもそうだよね。うん、俺らのケーキって4なんだもんよ。これあの乗せる用のやつはこのあの何、黒いヘタみたいなところを包丁のケツで拭いて取ると。マジでこういうのさ、俺苦手やん。どういうの？これ分かる。クリス。あら、なんかイチゴの花がついてたわ。やだな、さっきからお前。ねえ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 、始めます。はい、途中経過第3弾。砂糖入れの忘れてたわ。ね、俺も思った。言おうと思った、今。え、これこのまま甘くなるのかなと思って、美味しいのかなと思って。ちょっとずつ入れて混ぜるね。ほら、いい感じ。俺もいい感じ。4分ぐらいかかった。なに、たまにはちょっとイチャイチャしてもいいかなと思って。いちゃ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 。最近なんかりょうくんお姉感増してるね。だから、なんつのって言う。ちょっと甘えてるだけじゃん。いいや、教えてもらい。なんて、うん、たかくん教えて。ねえ、あんた黙れって言ってればいいんでしょ。言われた、俺めっちゃ高く。うん、黙れ。あんたうるさい。うん、うるさいってずっと言われてた。変だけど、マジで。さあ、俺らケーキ作りといったのはこちらです。こちらです、こちらです。
いや、なんかさ、お釜臭いって言われたらどうすればいいの。昔からないよ。なんか小学生の頃言われた言われた、うぜえと思った。うぜえと思って、なんか釜臭いよって言われて、何がお釜買うか全然わからなかった、その時。何と思ってこいつら。呪言師だったらあいつ今頃生きてないよ。生きてない、生きてない。お前が犬巻だったらな。ちょっと俺こっちのあれしてるからさ。何すればいい。塗るの。塗れば塗ってください。暖かくなると緩くなるから気をつけて、急いで急いで。お前みたいな。うん。あとここに切ってあるのあるから。え、どうすればいいの。え、全部俺一人で。え、携帯は。あ、何してるの。急いで。あ、なんか話見た。あ、あれがない。あれじゃない。あれね。ウィンタースマイル。あなたを忘れて。あなたのねねねねねね。ちょっとうるさい。何入れたか忘れちゃったじゃん。揺れるなんとかかんとか切ない気持ち。お前の顔見てると虚しくなる。は？は？え、何？うるさい。え、何？楽しい。楽しいね。人のことバカにするのってなんでこんなに楽しいんだろう。そんなにあれにしなくて、綺麗に塗んなくていいからね。あ、そうなの。うん。え、なんかうるさいね、お前って。あ、なんかクリームじゃなくて、そこあれよ。え、どうすればいいの、これも。あと、え、どうすればいいの。え、あの、え、ここにとりあえず塗って、綺麗にするのは最後でいいの。うん、うん、どうしたらここにバンと置いとく。入れていけばいいんだ。うん。いや、なんか、それはダメよ、一番上よ。うざうざ。え、どうすればいいの。え、こうしていけばいいの。自分の好きなのかな。え、意味わかんない。なんで言ってからさ、引き離すの。え、これで上乗っけていいもん。あ、で、あ、ちょっとペペペって言って。軽くでいいよね。魔法の。うん、なくなった。いい朝したら上に重ね。うん、これこうでいい。うん。重ねて、したらもう一回同じこと。したらもう一回、イチゴでもいいし、キウイでもいいし、ブルーベリーでもいいし。え、いい感じじゃない。どうよ。うん。あ、じゃあ俺が最後ちょっとやってあげようか、これ。あ、なんかいるよね、そういう人ね。最後になんか手加えて。いや、あんた、ここで、最後俺作りましたみたいな雰囲気出すんでしょ、最後ね。ね、ね、いるよね、最後ね。いるいるいる、知ってる。ね、ちょっとりょうちゃんのために手直ししてやりまーす。まあいいんじゃね。ほら、りょうちゃんの作ったにしたら上出来だろ。どういう意味それ。頑張れ。はい。じじ、ちゃんとやって。え、ちゃんとやってんだけど。なんでそんな片手でさ。え、何、両手でやるからってちゃんとできるとは限らないでしょ。なんか、なんか、なんだろう、どういう風みたいな。やめてよ、ご飯中にさ。あんま変わんねえじゃん。うん、OKOK。そしたら置きたいとこにイチゴとフルーツと置いてください。こういう感じ、こういう感じ。どうする、どうする、どうする。え、どうする。5個とドドンと置けば、その置き方多分終わる。ごぼう製作ればいいか。こうせ。ねえ、まあいいね。どうすれば。ブルーベリーで隠すからいい。とりあえず頑張って置いていいよ、真ん中にね。こういう感じ。うん、もっと？なんかイチゴができるの。まあいいか。うん。なんかよくさ、あのここにさ、もっと？あ、うん。何も。全部？全部のせくらい。あ、あ、まあいいよ。どうせよ。キウイどこに置く？可愛い可愛い。可愛いとかじゃなくて。食べたら？美味しく、美味しく食べるにはどうすればいいの？美味しく食べるんだったらもう美味しい。うん。なんか思ってたのと違う。思ってたのと違う。思ってたのと違うんだけど。思ってたのと違う。顔が違う。何、何これ。あ、クリームがちょっとさ、小さかったのかもしれん。そうなのか。まあいいよ、別。うん、いいいいいい。もういいよ、シェフ。うん、あ、いいですか。はい、たらー、多分これ越しだったら綺麗に見えるんじゃないか。うん、見える。ピースとかしなくていいから、いちいち。ああ、ああ、うん、変な顔してる。大丈夫、変な顔しない、ほら。いただきます。はい、いただきます。はい、ここはりょうが買ってきてくれたやつですね。はい、みんなストローでも俺が作った。うん、美味しい。うん、美味しいです。みんなの夜ご飯何か教えてほしいね。いや、そうです。グラタン作るって作ったね。うん、今日でちょうど4年半だ。うん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。頑張ります。頑張ってください。じゃあ昨日何食べてる。何も食ってない。昨日りょうのお母さんとスシロー行って、家帰ってきて酒飲んで、夜中の2時半くらいまでカラオケ連れて行かれ、3時くらいに寝て、今日これじゃん。で、明日またりょうのお母さんでしょ。りょうのお母さん来るとハードだよ。なんでだろうね。必ず酒が絡む。あ、いや、酒好きなんだけどね。りょうのお母さんのエンドレス悪口みたいな。うん、領域展開でしょ。
リョウのお母さん昨日さ、俺らがさ、あのナルトババアの話、リョウのお母さんにしたらさ、うん、私後ろ姿でナルトの服着てる時後ろだったら撮っていいよみたいに言ってさ、撮られ方まで考えてるから出たがりかよとか思って出たがりよな、うん、でもいいよ、撮んないでやめてよ、やだみたいなのじゃなくてさ、うん、撮るならいいよ後ろからで、後ろからならいいよの方が楽、うん、似てるね、リョウのお母さんとね、うん、昔の写真見せてあげた、そっくりだと思う、え、多分見たい、超似てると思う、お前、みんなさ、この量を見てさ、食べ過ぎだろとかさ、そんな食べられんのって言うけどさ、大体俺ら食べられないやん、うん、ちゃんと次の日の朝ごはん今あるから、うん、でも朝ごはんで終わり、このクリスマスケーキとかさ、うん、その次の日の夜まで残ってたことなくない？ない、次の日の昼まで、うん、ていうかなんならさ、朝開けてさ、ちょっとでも自分の分が少なかったら文句の始まりよ、何量ね、お前な、すごい文句言うの、お前夜とかに俺がちょっと去年思い出した、食べたいと思って冷蔵庫開けたら全然残ってなかったの思い出した、で妹からさ当たってったもんね、お前食べたのって、うん、でお前だったって、うん、すんげえ食べてんじゃんこいつだって、うん、お前だ、本当にやめてそれ、ちょっと俺これあといいよ、ひどい、ね、お腹いっぱい、じゃあケーキ食べるお腹なくなりそう、あ、そっか、俺もやめとこう、これ明日食べます、買ったのにな、ちょっと一口食べた、一口食べたらあれか、でもさっきかじっちゃった、まあいいや、なんなん、明日食べる、あ、でもこのね、どうせ夜お腹すくから今だって5時で、ここを裏にして骨がないところをこうやって切っていくのハサミで、そうすると骨だけ残るから、そう、昔さ居酒屋で働いてたの俺、鳥の居酒屋、そう、これが出るの、このまま、それでタレと塩で選べるのかな、鶏肉せん、鶏肉っていうか、あ、何それを説明してたってこと、そうそうそう、切りますか切りませんかとかで言ったりするの、自分で切りますかとか、うん、やってた、まあそこ確か2ヶ月でクビになったんだけどね、なんで？いや、なんか思ったより人を雇いすぎたみたいなの。で、女の子は引き続きやるっていうのが決まってたんだけど、男4人しかいなかったんだけど、その時、うん、確か1人だけから残ったの、面談したの最後、首半分首みたいな、でもちょっとやらしいの、なんか俺がやる気ないみたいなさ言われたの、なんかでも全員面談したでしょ、面談してみた、俺はもうやめたけど、そっか、面談やったペッて、どこの店、え、まだあったの、今度行ってみる、ビールはあれあるよ、緑の瓶のやつ、ハイネケン、ハイネケンじゃない、よく飲んでたじゃん、山々で今って言ってさ、カールズパーク、そういうのじゃない、ハニートラップみたいな名前のさビールあるじゃん、何ハニートラップみたいな、やかの思い出せな、アロマホップ使ってるやつ、知らねえ、名前マジ出てくる出てくる出てくる、が何、え、好きなの俺、言えばわかる、何それがあるって、それがあるか、そう、どうでもいいよ、あ、うざごめん、てめえ七面鳥にすそうでも小豚さんは七面鳥にならないから、ね、何飲んでるんじゃない、馬だっけ、大丈夫か、馬は何なの、バリフか、誰が飲んでる、バサシ、ね、本当に無理、夏くん夏く嫌い、触んないで、イラつくから、何その変なオレンジなの着てさ、恥ずかしくない、恥ずかしくないです、そんなので歩いてみ、歩く、もう一回行くなんだっけ、光のペアちゃんと、何時まで、ごめん、冗談だから、ごめん、冗談、中指でね、これも持ってっていいよ、両手塞がってるの見えねえのかよ、はい、いただきます、いただきます、今年のケーキの出来栄えは、美味しいよ、絶対、これみんなに言われるよ、あの包丁で切ったりしないんですか、あ、しないしないしない、かけないです、俺らそんな、ここから俺のあれだから、侵入してこないで、うん、おいしい、うん、これなら食べれる、生クリームの砂糖の量ちょうどよかった、うん、でもケーキってさ、次の日が美味しいよね、わかる、冷たくなってね、水分飛んでね、ちょっと、ね、水分飛ぶから美味しいよ、あのさ、ホモじゃない人、ゲイじゃない人が見てるかわかんないけどさ、ちょっと一回さ、一週間ぐらいさ、お姉口調で過ごしてほしいんだよね、その楽しさわかるから、ちょっとやってみてほしいんだよね、え、やだえ、お腹すいた、もうこれでいい、これでいい、ずっとこれ、ずっとこの口調、でも多分それさ、俺らが言うよりさ、お前がちょっと弟子入りしてくればいいと思う、え、無理無理、多分俺それしか、それで面白いって頭の中で思ったらそれしか言えなくなっちゃうでしょ、だってもうだんだんほげてるもん、うん、ずっとほげてない、やめて、お前2年後にもう、もうお姉さんよ、お兄さんがいい、お兄さんになりたいのね、お兄さんになりたい、イケメンですねって言われた、喋ったらおかんまってでも多分俺昔からこんな感じよ、だってお姉って言われてたんだから、でもこんなさ、わざとらしく言ってないの
でもちょっとやってみて。俺らのさ、このさ、ホゲブーム始まったのさ、YouTube 始めてからじゃない、まあ、日常でちょこちょこさ、ふざけて言うことはあったけどさ、うん、こんな量ずっとほげてなかったもん。あと、鼻声。デフォでさ、声高くなってんじゃないか、鼻声だと。うん、わかんない。男らしいって何クリスマスにほげ散らかすゲイカップル。いや。俺らが幸せだったら何でもいいね。罰ゲーム企画とかでさ、二人で居酒屋行くんだけど、もうずっとほげ散らかす。すいませんって。ビールいっぱいくださいってずっとやってたし。ダメね、マジ。恥ずかしがってたの。ちょっといつかやろう。俺らだけは嫌だから、ちょっと誰か呼ぼう。俺の中で呼ぶ人は決まってるけど。誰？死んだから。いつかコラボした時にね、うん、じゃあね、今全然食べてないように見えると思いますが、結構後ろは悲惨です。ダメダメ汚いから。いや本当に見せないの。見せないよ。軽くモザイクかけとくじゃん。ダメゴブツみたいになって残ったのはね、あと YouTube ライブか、うん、あれね。やべ。ということで皆さんクリスマスは楽しめましたでしょうか。これあげるのは多分もうクリスマス終わってると思いますので、多分あげる日はね、もうあとすぐ年末でございますので、皆さん、はい、ということで、この動画が良かったと思ったら、チャンネル登録、コメント、高評価。あ、高評価。TikTok のフォローと、インスタのフォロー、お願いいたします。はい。はい。酔っ払ってんの、うん、一応今日この後さ、インスタライブじゃない、YouTube ライブやるんだけど、やるんだけど。そうそう、手おげじゃん、それ。ということで、コメント、高評価、チャンネル登録と、TikTok、Twitter のフォロー、お願いいたします。お願いします。はい。はい、ありがとうございました。ということで、はい、次の動画でお会いしましょう。はい、せーの、バイバイ。まあ、わざとや、もう準備してたの。違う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 よ。